どうも、なにわ少年会です。さあ、今回の動画なんですけれども、はい、まあ、ちょっと年末ですから、はい、まあ、ちょっとゆっくりしてもらおうと思ってお二人にね、はい、僕はプレゼントがあるんですよ、実は。えっと、なんか初めてですね、初めては、気味が悪いですね、のんびり。あれ、パインのみ、お菓子でも食べながらね、パインのみ、コアラのほうがちょっとお話でもしましょう。好きです、好きです、全部好きでしょ。はい、はいはい、これをね、みんなで食べながらちょっと今日はお話をしたいなと思うんですよ。あの、全部記名くらい載ってるんです。あれ今なんて言いました。いや、全部ロッテ製品ですよ。そうです。え、はい、千葉ロッテマリーンズの大峰選手をドラゴンズが獲得かというニュースが舞い込んできまして、私慌ててスーパーに走って目につくロッテ商品を買ってまいりました。今日は落ち着いてください。まあ、でも実際大峰さんね、ようこそと、はい、ウェルカムですよ。これなったところで、やっぱり、去年の綾継さんの時もそうでしたけど、はい、まあ、パ・リーグの選手ってなかなかやっぱり僕たちからって馴染みが薄い。確かにそこまでちょっとね、届かないけど、うん、はい、っていうので、まあ、今日はこういう、はい、そういうのね、ご覧になってる方もそういう人も多いと思うんで、はい、今日はちょっと大峰選手を深掘りしていこうと。いいですね。もうこれのおかげでロッテファンは今掴んで離さないんですよ。しっかり全部これあげるって言いましたけど、僕が持って帰って一人じゃないです。うわ、いやいや、無理だけど。ソファーいなければ無理ですか。体も心配しますよ。体も心配されちゃうかな。まあ、じゃあ大峰選手ですけど、そうですね、早速じゃあ、はい、もうロッテ時代どういった選手やったかをちょっと振り返っていきたいんですけど、はい、まあ、2006年の甲子園、八重山商工、はい、でロッテドラフト1位の選手ですよ。だから斎藤佑樹とか、あのハンカチ世代ですよ、いわゆる。ああ、ドラゴンでいう大野さん、川井さん、ビシエドさん。ビシエドさんはその世代にいるときに違和感出ますね。山口さん、はいはいはい、遠藤さんとかね、その世代です、うん。なんか結構ドラフトの時にしっちゃかめっちゃかあったっぽい。しっちゃかめっちゃか、ね、ほんとはね、ソフトバンクとなんか相思相愛みたいな感じやったっぽいですよね。それをロッテが、まあ、ダブル西田水までやるから来てよっていう、なんかね、ドラフト直前にバレンタイン監督が、うん、惚れ込んだみたいな、うん、を力で見ました。完全確かなソースですこれは、ね、いやでも実際キャンプを石垣島でやるから来てって、こんな交渉あるっていう。確かにキャンプ地を変更する相当よ。これ金もまた変わってるしさ、うん、これすごいですよ。すごい政治家ですよこれ。だって二階幹事長と同じパワーがすごい。でももし、いや、石垣島やったらよかった、はい、これどうぞ網走とかの選手や。その時は別の待遇しますね。キャンプ地網走でやります。別にキャンプ地自慢にしてもらうけど、沖縄市ちょうど平安です。なるほど、はい、そうです。すごいですよね、一選手にしてもすごい、すごい、もう英雄ですよね、そんなんで、うん、で、まあ、鳴り物入りでロッテに入りましたが、うん、まあ、ちょっとね、やっぱ長い間苦労はしてたと思う、うん、そう、なんかっぽい感じですよね、うん。で、キャリアはデビューはめっちゃ早かった。そうや、ルーキーで多分もう4月ぐらいには、うんうんうん、自分で登板したんですけど、なんか結構打ち込まれて、うん、ああ、なるほどなるほど。キャリア早いから2015年以下ね、多分ね、これっすよ、8勝7敗っすよね、うん。あの、その2015年から落合さん、ロッテで投手コーチやってるんですよ。だから多分落合さんの勧めもあって、勧めもあってっぽいですよね、うん。でもいろいろ情報をバーって動画とか見てる限りではやっぱりまっすぐに魅力のある選手で、うん、ぽいですよね。ちょっと待って感じで、そう、ただやっぱり調子にすごい波がある、うん。ああ、なるほど、いいですね。うん、まあ、いい時はいいけど悪い時はある。で、制球も、まあ、いいというかというか、たぶん調子によって違うから、そのバンとデータだけ見たときに、
そのデータとの印象が合わない選手かもしれない。ああ、なるほど。だから決まるときは多分バシバシ決まんねんけど、決まらんときはもう全然みたいな感じになると思います。イメージとしては。いい意味で悪い意味でもドラゴンズっぽくない選手ですよね。ない選手だと思います。で、まあ、先発でずっとやってて、近年は中継ぎでやってて、ただ2019年にトミー・ジョンを受けたんですよね。うん、ああ、ぽいですね。うん。怪我をして。で、そこから、これちょっと小耳に挟んだ噂なんですけど、はい、トミー・ジョン復活してから、平均球速が5キロ以上上がった。ちょっと待ってください。それは、どこで挟みました？ちょっと、拾いに行きます。動画サイトで見ましたけども。それはじゃあ確かに平均球速が5キロ上がったで実際田島さんもそうですね。いいのをやったら上がる人いるみたいな、うん、ええー、時のストレートに戻る感じですかね。なんかね、だからまだまだひょっとしたらドラゴンズなんか育成での獲得が噂されてます、ね、噂されてますよね。でも確かにその2015年とかでなんかマックス151、うん、はいはい、で平均球速が141とかって書いてた。ああ、なるほどな。なんか最近なんか聞いた話では、今のもなんか145ぐらい。おお。マジでまた、上がってきてるんですね。また140前後ぐらいあるのかもしれないですね。へぇー、おもろいですね。大体、1人ランナー。はい、出す人数が大体まあ、何普通に1軍いた年とかで 1.5 とかなんで、まあ、めちゃくちゃいいわけではないって感じです、ね。人多い方が賑やかでいいですから、ね、ポジティブやな、うん、僕はそっちの方が好きです。だから結構なんかほんまに渋い役割をドラゴンズでしてくれそうな気がするんですけど、うんうんうん、ただなんか奥さんがすごい人で10年間交際した後に結婚してるんです。結構プロ野球選手は珍しいですね。珍しいです。で、今でも、てかそのドキュメントみたいなのも見たんだけど、うん、ずっと、はい、おめでさんは家でご飯食べてて、あ、結構外食のイメージありますけど、野球選手って外食するときも奥さんと一緒に負けた日は家いたくないから2人で帰ってきてなんか、純と夏みたいですね。純と夏みたい誰がわかるうちのメンバーやここで分かってもらえるのは無理ですよここで誰が分かんねんって言われてたらもうダメですよ。いいですね。なのでただ、はい、出会いが最悪やったんですよ。多分多くは語られてなかったんですけど、何でか分かんないんですけど、その奥さんが先輩から、はいはい、ちょっと大峰のパシリをやってくれる、はい、ことを言われた、はい、で送り迎えやる担当になったっつって、芸人でいうお弟子さんみたいななかなか聞かないで、ね、でその奥さんの車で大峰選手を送り迎えするのに、やっぱ沖縄の人がめっちゃ遅刻するんですって言われてたし、でもごめんの一言もなくて、他人の車っすよ、助手席乗ってやるこうやってやるんですよ。へぇー、てかもうそうだろうなって奥さん思ってたらしいんですけど、その大峰選手が一目惚れして猛烈にアタックを繰り返してるうちに、奥さんもどんどん心を許していって、すごく仲良くなって、まあ、結果結婚をなさったということです。ネットフリックスのドラマで見たんです、それなんでそうなったんか分かんないですもん今で2話やねちゃんと16話あります。何だエピソード16話でどう送り迎えて、はい、女の子の振りが頼まれて、その子が女性に落ちてバーンって足乗せられたら、いやもうそれもちろんそっち側だけ電池当たるようになってるトリッドですよ、みんなそうは乗らなかったんですよ。へぇ、すごいですね、なんか、はい、大峰さんが怪我してお医者さんから痛み止めもらってるような時に、うん、やりだって酒飲みを取ってくる。へぇ、痛み止め飲んで酒飲むなんて、まあ、今から奥さんがぶち切れて、頑張って無理なのはみんな応援できるけど、自分からそうやって無理な方に行動しといて、それはファンの人に対して失礼だって、そんなんやったら野球なんてやめてまえんって言うから、それに対して大峰さんが、で絶対理解したことって頑張って、それで、2014年8勝とかに。めちゃくちゃいい関係じゃん。めちゃくちゃいい関係。
奥さん投資コーチ呼べないですか。メンタルトレーナーメンタルメンネーメンネー、メンネー我々がまずコンタクトを取るべき存在になります。平田さんでいうところ中村メンタルトレーナーね。奥さん歌手と女優さんもやってるのかな、はい、へえ。いいっすね。なんかここはもうピー入れてほしいんですけど、奥さんも俺たちそうなんですね。そうなんですね。でした。さあどうですか。まあでもそういった大船選手がドラゴンズでどういった活躍を期待するかというところですよね。わあ、でも育成から上がってきて谷本さんがいなくなったこととか、どうですか。中継ぎワンポイント。はい。中継ぎワンポイント。僕でも地味に期待してるのが、うん、まあ、先発も経験あるじゃないですか、うん、はい、で高校時代って5番とか打ってたんですよ、うん、やっとその打棒が活かせるというか。確かになるほど、打席回ってくるからね、はい、だから先発でチャイは行ってほしいか。そうですね、わその面白いですね。やっぱローテがちょっとかけそうになった時とかに上がってきてくれてとか、めっちゃ面白いです、めっちゃ面白いです。そういう役割だったらいいかなと思いますけどね。確かに俺も、ね、あの前回の、トライアウト欲しい選手で吉田投手を挙げた時の理由で、まあ、八木さんのような渋い活躍をしてほしいって吉田選手を挙げたんですけど、大宮さんも多分それ全然できる、できそうですね、可能性あると思うし、やっぱ大野さんとこう同級生のね、あーなるほど、相乗効果でまた熱一個上げて、うん、先発やな。だから5勝してほしいな、ドラゴンズで。ドラゴンズ5勝してるの取れないことね。取れないことしてほしいです。なんや、1位でクライマックスかい。だる、野球終わらへんや、全然。柳さん20勝です。わ、だる、日本一だって、お前ら。大谷20勝。うわ、やんぼ。大谷さん15勝。計算が甘くなってきますね。やめてください。ねえ、もうやめましょう。楽しみですね、でも、うん、確かにそれいいですね、その大野投手と同じ年 の、同じ年の、まあ、大卒と小卒のドラ1同士、だから、俺また有名なんだよ、福谷、松葉みたいな、あそうね、そういう相乗効果が生まれたらいいですね。落合さんうん、うん、もう一回ここでっていう気持ちで頑張ってほしいです。いや、めっちゃ楽しみです ね再生できる自信があるって言ってますから、ね、いや、めったに言わない、かっこいいかっこいいですよね。松坂さんの時でもそんな言わなかったね、うん、いや、ほんまっすよね、うん、しかもトミー・ジョン手術受けた人って3年後に大復活するって言われてるらしい、2019に受けたんで2020、21、22ですよ。来ました、おめでとうございます。やったー、ドラゴンズファンの皆さんおめでとうございます。活躍決定です、決定でございます。あ、お疲れさん、ロッテさんなんで手放してしまったんだと。いやー、ほんまですよ、ね、こんなところに宝の山がありました。ドラゴンズファンにチョコパイと大峰さん取られて、チョコパイだらすチョコパイも取ったか。話変わってないでしょ。チョコパイが市場に流れたら。はい、というわけでね、はい、大峰投手の、獲得に、そうです、また来るって決まったわけじゃないですか、ね、はい、はい、獲得は、はい、まあ、決まったと言われてますけど、はい、まだどうなるか分かんないですけども、まあ、大峰選手の、はい、ドラゴンズでの活躍に期待して、はい、この動画を締めたいと思います、はい、頑張れ大峰選手、頑張れ、うん、バイバイ、バイバイ。ドラゴンズ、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 おい。